深く世界の体制と帝国の現状とに鑑み、非常の措置をもって議局を収集せんと欲し、そこに終了なる断実親民に次ぐ清は帝国政府をして米英と四国に対し今日をもち天皇としての務めを終えることになりました。即位から30年、これまでの天皇としての務めを国民への深い信頼と敬愛を持って行い得たことは幸せなことでした。先に日本国憲法及び皇室典範特例法の定めるところにより皇位を継承いたしました。ここに即位礼正殿の儀を行い、即位を内外に宣明いたします。